船のサブバッテリーに使おうと思ってる AC デルコのボイジャー M27MF が届きました。まず本体重量 24.3kg、 送料無料で12,000円しなかったんですけども、25kg超えると宅急便にならないので、ちょうどこの大きさなのかな。M27MF、 いわゆるなんていうの、ディープサイクルバッテリーっていうことになってるんだけど、よくキャンピングカーなんかで使われるディープサイクルバッテリーですが、もともとはこの M っていうのがマリンバッテリーの27のメンテナンスフリーということなので、自己放電が少ないからあまりしょっちゅう乗らない船でも大丈夫ですよ、船のメインバッテリー、スターターバッテリーとしても使えますよっていうことなんだと思います。開けてみると持ち手があるんだけど、自分でつけるのか。どこ？ここ？これか。ここになんかフックがある。箱を壊した方が早いな。よいしょ。重いとかでかいとか言っても、今船のメインバッテリーに使ってるでっかいバッテリーとあまり変わらんですね、大きさは。あれも今メインバッテリーにしてるのも20kgぐらいなんで、よいしょ、重たい、超重たい。で、保水不要っていうのはつまり保水ができないってことなのかな。それともどっかこの辺の爪を剥がしたら保水ができるんかもしれん。ここになんか穴が開いとって、ここから多分充電された水素のガスが出たりするんじゃと思います。で、CCA っていうコールドクランキングアンペア。今の60馬力のヤマハの船外機は380の CCA を要求してたので、これを使って、メインバッテリー、これを持ってメインバッテリーとすることもできそうです。他には注意書きとしては、室内で充電しないでくださいなので、サブバッテリーをキャビンの中に置こうと思っているので、良くないんだけど、水素ガスが出るので対流すると爆発します。一応キャビンは結構強力な換気扇をつけているので、大丈夫だと思われます。インジケーターがあります。倒さないでください。インジケーターはここに緑色のインジケーターがあって、これは、充電状態がよろしいということを示しています。すごい、シリアルナンバーもついてます。じゃあ実際に、CCA を測ってみます。買ったばっかりなんで、どうなんかね。買ったばっかりで CCA がきちっと550出てるのかな。また別の、船にまつわる別の、バッテリーも CCA を測ってみようと思うんですけども、これはね、そうそう。500、この設定は
550の CCA があるということを設定します。そしたら何%の能力があるかを設定してくれます。表示してくれます。現在 12.63V で 4.78 ミリオームという内部抵抗。CCA は691あります。お、すごい。カタログスペックが 550cca なんですが、実際は 700cca あるということで、もう 100% の性能を振り切ってます。使っていくうちに劣化するのかな。まあでも新品ですごい、こんな抜群の CCA が出てるんで、とてもいいと思います。さて、12.63V なんだけど、100% あるのかな、これは。ディープサイクルバッテリーは専用の、充電器がないと 100% まで充電されないっていうふうに言われてるんだけど、実際はどうなのかな。よいしょ。でも実際は、なんか何ボルトで充電すればいいかっていうのはいろいろ言われてるけども、実際15ボルトを超える電圧で充電するっていうのはちょっとありえませんって。デルコの正規ディーラーのホームページに書いてあったので、多分 14.8 ボルトぐらいで充電するのがいいと思うんですが、あと充電電圧ではなくて、電流についてですが、10アンペア、これが何ぼかいね、ミリアンペアで言ったら、ミリアンペアアワーで言ったら、100ミリアンペアアワーぐらいだ、もうちょっとあるかな。110ミリアンペアアワーだとしたら、CC っていう考え方があって、CC だっけ ?1C だ。1C で充電するんであれば、10アンペアで充電するのが安全ということです。まあ今の状態では30アンペアで急速充電ということはあんまりありえんので、まあ10アンペアで充電できればちょうどいいかなっていう感じです。充電してみます。充電は普段車で使っている、こんなこれなんだっけ、大事工業かな。待機。あんまり大した電圧かかってないですね。14.8 ボルトで充電するためにはやっぱりもうちょっといるかもしれません。そう言っても 1.82 ボルトで、1.82 アンペアで充電されています。じゃあ今度は充電器を変えて、こっちの充電器を使ってみます。すると、こっちも 12.8 アンペアなので、なるほど、やっぱり普通の充電器ではあんまり電圧をかけて充電できないので、ちょっと 12.8 アンペアでは確かに満充電できないっぽいですよね。14.6 ボルトぐらいの充電電圧がいるかなっていう気がします。まあ、そうは言っても結構いい感じで充電ができているので、こっちの充電器で補充電っていうのかな、ちょっと充電してみましょう。これで一晩置いときます。緑 70% 以上になってるけど、それがさらに充電できればいいと思います。
説明書があったので説明書を見ています。バッテリーの充電に関してのところにちょっと電圧について書いてありました。まずは電流に関してはここですね。定格容量の10分の1以下の値にしてください。直近10アンペアぐらいで充電してくださいってことですね。で、充電完了の目安はインジケーターが緑、またはインジケーター部に充電ガスによる気泡が盛んに発生している状態が充電完了の目安です。電圧が測れる場合は充電中の端子電圧が 15V 以上になっていることを確認してください。ってことはやっぱり 15V の充電電圧でいいんかな。低電圧充電の場合、充電器の充電電圧が約 16V 以下になるように設定してください。充電完了の目安は充電電流が 1A まで低下しているか、緑のインジケーターがついている場合です。ということは 1.83A なので、こいつが 1A 以下の充電電流になるまでは充電が上手にされているってことみたいです。でもこのバッテリーチャージャーでは 15V まで上がらないので、専用の充電器を使う必要がありそう。ただし、今ソーラーのバッテリーチャージャーをつけてるんだけど、それの標準設定が 14.6V になっているので、それであればこいつの充電もそこそこできそうです。ただカスタム設定ができて電圧を自由に変えられるので、 15V を充電電圧に設定してみようかと思います。その動画はまた後ほど、船のサブバッテリーとしてつなぎ終えた後に設定をしてみたいと思います。 CCA についてのおまけなんですが、この、バッテリー、サップのエアポンプに使ったり、電動リールの電源に使ったり、魚探の電源に使ったりなどしてとても優秀なバッテリーなんですが、これも一応はディープサイクルバッテリーのようなことが書いてありました。で、ゲルタイプなので横に倒してもいいとか、確かにこういうバッテリーってバイクに横積みにされたりしていることがあると思うんですが、このバッテリーは CCA を測ったら180ありました。もう一回測ってみましょう。ちなみにこの CCA-K っていうのは昔は2万円ぐらいしたんだけど、今3000円しないぐらいで手に入ります。で、レビューによると高いものと遜色ない精度だって書いてあるので、ちょっと信頼してます。CCA がわかんないんで、無視して。145cca。前測った時とちょっと違うんだけど、ふらついてるのかな。充電したてだったら180で、しばらくほっといたら CCA は145になってます。でも145っつったら結構なもんだと思うんですよね。145アンペアを30秒間流せるってことだったっけな。ってことはこれでちょっとしたオートバイのレスキューぐらいはこれを持っていけばいいってことでしょうか。やったことないけども、軽自動車ぐらいなら
いけるかもしれませんね。バッテリーの専門の動画なら検証するとこですけども、まあいけるかも。これをブースターケーブルで線外機につないで60馬力がクランキングできたら愉快ですよね。やってみようかな。おはようございます。一晩置いたバッテリーですけども、13ボルトで止まりました。やっぱりこの充電器では満充電はできそうにないです。ブツブツも出てないみたいです。またソーラーの充電器が、好きな電圧で充電できるので、そっちで設定してみたいと思います。と思ったんですが、もう一個の充電器につないだら、なんと充電が始まりました。昨日はまともに充電できなかったのに、結構いい電圧で始まったので、これでならいけるかもしれません。またちょっと様子を見ます。ここからどのぐらい入るかリセットして様子を見たいと思います。あまり期待はできないかもしれないけど、14.6 ボルトでちまちま充電をして1アンペアアワー入りました。このままぼちぼちやってたらもうちょっといくかもしれません。ということは 14.6 じゃちょっと足りないっぽいので、 14.8 か15ボルトまで必要かもしれません。結局この説明書はやっぱりこれが一番ネットの情報よりも信頼すべきなんでしょう。まず充電電流は10アンペアが推奨。充電中の端子電圧が15ボルトになるようにです。でもここに低電圧充電の場合は充電電圧が16ボルト以下になるようにって書いてあるので、まあ安全に言ったら15ボルトで設定して充電をするようにしたらいいのかな。それでももっと長持ちさせようと思うんだったら 14.8 ボルトぐらいで設定したらいいかなと思います。次にメインバッテリーです。メインバッテリーは 700cc のでっかいのがついているので、20キロぐらいのバッテリー、もっと重いかな、25キロぐらいのメインバッテリーを10キロぐらいのバッテリーに変えてやろうと思って、これを購入しました。一つは充電制御対応って書いてあります。これは結構大電流でも受け入れて充電してくれるっていうやつなので、まあいいことだと思います。それからこれは CCA が書いてあります。パナソニックとか書いてないやつが多いんだけど、これはちゃんと CCA が410って書いてあります。なので、380cca 欲しいですっていう60馬力の線外機にはちょうどいいんじゃないかと思います。乗らなくってもソーラーで補充電がずっとされるので、これで十分なんじゃないかなと思います。これも緑のインジゲーターがついて親切です。これボイジャーと同じ感じでガスが抜ける穴がここにあって、充電はできない、水は足せないようになってるみたいです。
早速この状態で CCA をかかってみます。元々の CCA がこいつ410。間違えた。はい。箱出しの CCA が、512cc あるので、512、なかなかです。これを使ってみたいと思います。まだ船に行くまで2時間があるので、普通の車の充電器で充電をしてみましょう。クリップが入らんかった。入らんか。クリップがつかめない。折れた。いい感じで予備充電っていうのかな、補充電っていうのかな、いい感じで充電ができていると思います。気になるお値段ですが、Amazon で送料無料のディープサイクルバッテリーの方が12,645円で、ボッシュのこのバッテリーの方が4,800円でした。送料無料です。じゃあ船のバッテリーの検証の続きです。こちらが今度新しく船に使いたいと思っているスターティング用のバッテリー。こちらが船に使うサブバッテリーです。いずれはミンコタのアイパイロットを載せることを目論んでいるので、そのためのバッテリーです。こちらが今、船に搭載している古いバッテリーです。買った時についてたスターティングバッテリーで、95D という結構 CCA700 ぐらいのバッテリーがついてたんですけども、使用開始が書いてないのでまだまだ使えそうではあるけども心配なので買い替えたいと思っています。でこちらはサブバッテリーのボイジャーを買うまでのつなぎとしてテストで搭載していたディーラーさんからもらってきた古いバッテリー、40B19 というタイプのバッテリーです。まずこっちの CCA を測ってみます。もともとこれは CCA が700のバッテリーなんですけど、CCA は436まで落ちてます。なので性能が 60% ぐらいにダウンしてるっていうことになります。60馬力の船外機に必要な 380cca は満たしているものの、性能が半分になった重たいバッテリーを搭載して走るのはなんだかもったいない気がします。比べると AC デルコの25キロのバッテリーと全く同じサイズなので、こいつも25キロぐらいあるかもしれません。だったらこっちの
10キロのバッテリーを積んだ方がリアヘビーの解消にもなるしエコだと思います。このスターティングバッテリーはこっちの自動車用バッテリーに変えます。ただこれはマリン用バッテリーなので自己放電も少なくて本当はこういうタイプのがいいんでしょうけど、自動車用バッテリーでもソーラーのフローティング充電が常にできる状態なので、特殊な条件という理由でこっちを使うのもありかなと思って今度からこっち使います。こっちはもう得体の知れないディーラーからもらったバッテリーなんで期待はしてなかったんだけど、意外とこれが人のバッテリー上がりを助けるときに持っていくのに軽くて使えちゃったりするといういいバッテリーです。これが 285cca です。多分 380cca が推奨の60馬力船外機も 285cca あれば回せるんじゃないかなと思います。これは、1500cc ぐらいのバッテリーが上がった時も、持ってって、ブースターケーブルでつないで助けてあげたりするのに使えるバッテリーなので今後とも大事に充電しながら持っておこうと思います。こっちも相当性能いいんで、家のなんか非常用バッテリーでも使おうかなということです。それでは最後になりますが、いよいよお楽しみの時間です。このサブバッテリーをどのぐらいの感じで使えるのかを試していきたいと思います。まだ設定があやふやなんですが、容量が 105A で計算していきます。遊び方は 100V の制限範囲インバーターを使ってこいつを駆動させていってバッテリーを減らしていきたいと思います。今ちょっとずつ、2.8W、3.3W とか、マイナス 0.3A、この、待機電流が 0.3A 程度だということです。では実際にコンセントを挿します。スイッチをオンにしました。270W で加熱中です。すると、27.3A の消費電流のようです。27A 通電しています。ケーブル等が熱くなるかどうかを注意して見ていきたいと思います。ちょっと腑に落ちないのがバッテリーの電圧が 12.2V なんですが、こちらには 10.4V になっています。ケーブルはだいぶ厚いです。だいぶでもないか、ちょっと厚いかな。これはちょっと仕方のないことで、船ではこんな細いケーブルではないんですが、今ちょっと実験のためにニスケのケーブルを使っているので、ニスケのケーブルって何アンペアだっけ？ 17 アンペアぐらい
がマックスなんだけど、2倍ぐらい流れてるんで、熱くなるのはしょうがないですね。こっちはニスケのケーブル2倍掛けでやってるんで熱くはなってないです。ここはちょっと問題があるな。あんまり熱くなるようだとケーブル組み直さなきゃいけないんだけど、もうちょっと負荷の小さいのないかな。26アンペアって言ったら結構なアンペアですよね。一応この検証はiPilot を使う前段階としての検証なので、正確にやりたいんですが、インバーターは熱くないけど、やっぱこのケーブルが熱いな。やめとこうかな。これなんだろう。あ、これあとどのぐらい流せるかってことか。ちょっと待って、入れてみると、この27アンペアのテンションで電流を流し続けると33分持ちますってことですね。iPilot ってどのぐらい電流を流すんでしょうか。マックス30アンペアぐらいだと思ったら、ほとんど電流は持たないっていうことになるんですかね。こんな感じで、測定をしながら船の上では安全に留意してサブバッテリーを使っていきたいと思います。最後に、私の電気に対する知識っていうのは趣味程度のものであるので、電動のラジコンとか、12ボルトで200アンペアぐらいは扱ったことがあるんだけど、いかんせんこの海で電気を扱うということが初めてなので、決して専門家ではないので、参考データ程度にとどめてこの動画を楽しんでもらったら幸いです。ちょっと長くなってしまいましたけども、自分の備忘録ともしていますので、ご勘弁ください。ありがとうございました。